1週間の生きる活力がこの油そば特有の濃い味が好きなんですよね。やっぱ最高っすね。美味しいです。大好き。すべて大好き。美味しい。日本酒もいっぱい。冷めても美味しいからやっぱりして。これの向かいにある方がカツオとか昆布とかそういう。あ、そうです。利尻昆布使って。これは何のパックですか？先ほどの煮干しで昆布はカツオです。普段は昆布店さんだと思うんですけど、どうしてこのラーメン屋さんを始めようとなったんですか？みんなラーメンが好きだったっていうのもあるんですけど、仕事以外で飲食店もやりたいなっていうのがあったんで、うどんでも始めようかなと思ってたんですけど、製麺の機械の方の関係でラーメンもできるような感じのあれだったんで、だったらラーメンの方がいいんじゃないかっていうので、ラーメンそれで始めたんですけど。じゃあ麺もこちらで作ってらっしゃるんですか？そうなんですよね。だから自家製麺で自分たちの好みのラーメン一応できるようになったんで。これは何用の鍋ですか？丼を常時温めてくれる。こっちはペン茹で機の方の補助用の。麺とかはいスープのこだわってらっしゃるところとか特徴ってどういうところがあるんですか？そうですね。麺に関しては高水麺でもちもちした食感のラーメンで、チャーシューとかで煮たスープで取ってるんで、和だしで取ったスープと一緒に合わせて一応スープの方で取ってるんですけど、
もみじとチャーシュー用の豚バラで肉スープを取ったものがあって、それに割ります。でそれをタレと入れてスープで出します。なのでうちはあっさり系です。スープはやっぱり醤油系ですか？いえ、一応醤油入ってますけど塩だれベースです。あっさり系が合ってるって思ったんで。チャーシューは前日に作ってるんで、肉のスープは前日に用意してます。毎週その金土が営業日だと思うんですけども、はい、木曜日に肉のスープとチャーシューと、あと麺も熟成させないといけないので、前日に団子までして、当日今日午前中に製麺したんですけど、うどんをやりたく製麺機を購入してって思ったんで、うどん用の製麺機なんです。ラーメンもパスタもいろいろできるんですけど、はいはい、製法としては高水麺のうどんと同じ感じの、ここで製麺して、こちらが熟成庫になってて、ここに今麺が全部2日分熟成してます。普通のラーメンの方が手もみしてる？普通のラーメンが手もみして、汁なしの方は手もみしないです。ああ、そうなんですね。はい。この量ではい、今日使う分って感じですか？今日使う分ですね。いつも70食前後は一応用意するんですね。このトッピング類とかもお店で作られてる？全部作ってます。そうなんですね。麺は違いますけど、チャーシューと味玉と、これはみんな作ってます。この屋台とかもやっぱお店で作られてるんですよね。そうですよね。椅子とか机とかもそういうのも。そうですね。他で引き上げてきたところのをちょっと直して。天気によって結構麺の茹で時間は変えてるんですか？変えてます。麺の水分量も変えてるんで。こちらの屋台はいつオープンされたんですか？去年の5月です。
じゃあそれまでは別にそのラーメン屋さん別でやってたとかではなく、あ全然普段お客さんって大体どのくらいいらっしゃるんですか？5060ぐらいですかね。一日。うん、だんだん常連さんができてきて、あはい、まあ近辺の人が多いですねやっぱり。はい大盛りで。美味しいです。ありがとうございます。ラーメン、その一つだけ明日油そばに。こっち油そば大盛りではい。普通のラーメンと油そばだったらどっちの方が人気とかってありますか？
今じわじわ来てんのは油そばで、結構常連さんでも油そば食べに来るっていうのが毎回寄ってもらってるので、割と癖になってるみたいですね。旨辛油そばは新しい商品。そうなんですよね。こっちもだからちょうどその油そば好きな人がこういうの出たんだけどっていうので、その時にいろいろ感想聞いて、もうちょっと辛くしたりとかした方がいいとか一応聞いて、それで味を決めてみようと思いました。チャーシュー麺大盛りとラーメンが一つです。はい。美味しい。さっぱりして。5000円です。これは2つね。大盛り2つね。日本酒一つ。この前失敗したから。そうです。こういう G がさ、ビール飲んでると間違いないですよね。全部 B に塗っちゃう。そうだ。よくいらっしゃるんですか？SNS とかで調べて。ああ、なるほど。旨辛の大盛りと、何をはい。違う、多分さっきアイスですね。はい、これからで出来上がり。
日本酒もいっぱい。紅茶はい。出ます。お酒飲むからラーメンだとなんか一気に食べないとスープがあったかいし、もう冷めても美味しいから、だけど飲みながらいいですそうね。お酒飲みに来てるから。はい。君はここに仕事があるんだ。そうしても今年はまだ早いから来年が。これまたメガ盛り感なんですけどね。ラーメンが来たよ。で、それ持ってくね。これが美味しいんだよ。高速食いよ、高速食い。頼まれたのは特製油そばです。今日は特製油そばですね。すべて大好きです。このお店の魅力はどういうところにあるんですか？足が運びやすい。金曜日が待ち遠しいです。美味しい。アイスクリーム今美味しいです。
さっぱりしてますよね。佐野ラーメンとかに近い感じの麺ですよね。中華って感じ。何なのかな。家が目の前にはい、ラーメンのお客様。はい。あれ、グラサンはね。番号どうですか。あ、こちらだね。こんなこと入って、その時のちょっと工事するときはスキー使ってないですけど、研究用してですか。乗り換えでははい、特製ラーメンお待ちどうさんです。なんかコンビニのなんか山梨ね。これの向かいにある方がカフェはジクさんいる東大市にこっちが特製油そばです。お疲れ様です。子供たちもいます。あいつはもういやあれだよ。一応。金ないか。給料がいる。先生。
大食いメニューじゃないけどな別に。こっちは何ですか？こっちはもう俺専用のでかいチャーシュー丼っすよね。レモンサワーの最高っすね。1週間の生きる活力がこの油そば特有の濃い味が好きなんですよね。やっぱこの店は正直油そばをおすすめします俺は。